もうちょっとやってみよう。やべ、飛び散ったぜ。はい、皆さんこんにちは。車の大戦国家シノピーです。今回はこちら、ヘッドライトクリーナーパッド、これをねちょっと使ってヘッドライトの黄ばみを落としていこうと思います。でこれはカーオールの商品で、皆さんね似たようなやつを見たことあると思います。水垢取りパッドね、僕がよく使うガラスの水垢取りの商品、それのヘッドライトの黄ばみを落とすバージョン、形はもう一緒ですね。けどこのパッドに含まれてる成分が違うみたいで、一応このパッドのところには超微粒子研磨剤と保護成分が入っているみたいです。まあ、使い方はすごく簡単で、このパッドの白い面を軽く水で濡らして磨くだけ。なんかもう水垢取りパッドともうほぼ一緒ですね。もうヘッドライトバージョンみたいな感じで思っとけば間違いないと思います。まあ、ガラスにはすごい有効的だったんですよ、その水垢取りパッドっていうのはね。でもまあヘッドライトだったらどうなのかっていうところもあるし、実際に黄ばみが落ちるかどうかっていうところも見ていけたらいいなと思います。はい、そしたらこちらの車で試していこうと思います。まず使い方が、あらかじめ砂ぼこりなどの汚れを洗い流してください。でパッドの白い面に適度な水を含ませて磨いてください。深い傷、ライト内側の汚れや樹脂内部の変色には効果ありません。で傷防止のため必要に応じて周囲をマスキングしてください。でパッドが乾いてきたら水を足してください。で磨き終わったら水で湿らせたタオルなどで拭き上げてください。黄ばみとかが落ちない場合はこの作業を繰り返すということですね。でこのパッド1個で普通車1台分みたいです。そしたらまあマスキングしたので半分だけ最初やっていこうと思います。砂ぼこりとかはもう落としました。なのでこのパッドに水を適度に含ませて、ここでまあ磨いていくと。もう完全にあれだね、水垢取りパッドに近いっていうか、もう同じような感じだね。でこれどこまでやればいいんだろうっていうのがちょっとありますが、定期的にちょっと確認しながらって感じになるのかな。お、すげえ見える、黄ばみがしっかり取れております。で乾いてきたらまたちょっと濡らしてみたいな感じでやっていきます。まあ、こんなもんでいいかな、結構綺麗になったと思います。けど一個思うのが、ちょっとね使いづらいな、このスポンジが硬いんですよね。で水垢取りパッドとかはガラスに使うと。でガラスは基本的にまあ平面なので押し当てやすい、力入れやすいけど、ヘッドライトは結構ね曲面が多いので、なんか曲がってるところとかはやっぱ使いにくいかなっていうのが正直あります。で湿らせたタオルで拭くと。どうだろう、変わったかな。ちょっとマスキングテープ取りますね。あ、ほらすげえ綺麗になってる。正面から見るとこんな感じですね。ちょっとアップ気味でここに境目がしっかりあります。結構クリアになってますね。けど新品同等ぐらいまでいってるかって言われると、そこまでは綺麗にはなってないかな。黄ばみは落ちてるけど、まあ、くすみがまだちょっと残ってるかなといった感じです。で一応そのコーティング成分みたいのも含まれているので、これで作業はまあおしまいなんだよね。まあ、どれぐらい持つのかっていうところ正直ね。そしたらこのまま上側も磨いていきます。まあ、楽は楽けど、やっぱこの曲面と、あとこのヘッドライト、ここがねボコってなってるんだけど、こういうね複雑なヘッドライトは難しいっていうか大変かもしれないけど、平面とかはすごい力を入れやすいので磨きやすいかな、こういうところね。けどまあ綺麗になってますよ、ほら。よし、磨き終わったので湿らせたクロスで拭いていきます。まあ、個人的にはやっぱプラスちょっと保護をした方がいいかなと思うけど、黄ばみはなくなりましたね。今日もう少しくすみが取れてもらいたいなと思うので、もうちょっとやっていきます。まあこんなもんだろうな、これが限界だと思います。クリアになりましたね。
綺麗にもなった。ちょっと水かけてみよっか。ちょっと正直一石二鳥でできるような感じはしないんだよね。まあその辺もちょっと検証しないとわからないんだけども、満足度で言うと新品のヘッドライトが100だとしたら60ぐらいかな。使いやすさとかも含めてね、完璧ではないということですね。はい、そしたら一応反対側もやっておきます。1個で1台っていうことだったので、まあ、実際に最後まで使えるのかどうかっていうのを確認がてら。これってもう最初と最後だと差出ちゃうよね。個人的にはこの1個1個使った方がいいような気がするんだけど、もうなんか粉も出てこなくなったね。1個じゃきついんじゃない。まあ一緒にこのコーティング剤が含まれているということで、このコーティング剤がどの程度こんな汚くなっても残ってるのかどうかがまあ分かんないよね。この後に何かを施工するってなったら分かるけど、この一体になってるっていうところのデメリットもあるよね。もちろんそのメリットもあると思いますよ、同時に施工できるっていう。ちょっと新しいの使っちゃおう、どうせだからね。この車がまたね、黄ばみ始めた頃にこれをまだもう一個持っとけるかっつったら持っとけないと思うので、ちょっと使っちゃいます。なんか一個一個がいいんじゃないかな。すごい黄ばんでるもんね。っていうことはまだ落としきれてなかったっていうことだから、うん、やっぱり丸まってるところがちょっとやりにくいね。こういう細かいところがいっぱいあるとね、面倒ですよ。今ね、後日公開すると思うんですが、ガヤさんがねジムニーのリフトアップキットを取り付けてくれてるんですよ。それの音ウィーンってやつ、よいしょ、こんな感じでいいかな。はい、2個目もこんな汚くなりました。なのでやっぱり1個じゃ足りないと思っといてください。まあ2個あるのでね、2個使う手でいきましょうと。いいね、綺麗になりましたけど、説明書きにあったようにひび割れね、内側の汚れだったり、あとこういう深い傷っていう表現の方がいいのかな、こういうひび割れとかはもう落ちませんと。けどまあ全体的には綺麗になりました。はい、といった感じで動画の方以上になります。今回はカーオールのヘッドライトクリーナーパッドを使ってヘッドライトの黄ばみを落としてみました。実際に使ってみて思ったのは、どこでも簡単に手に入るっていうところはすごくいいなと思います。まあ安いしね、簡単にパパッと磨けるっていう便利さはあるんだけども、磨いた結果新品同等まではいかない、ツルツルっていうほどではないけど、まあ黄ばみも取れてクリア感も戻ってきたので、けどまだ若干ねちょっとくすみっていうか曇りっていうのがあるかなっていう感じは見受けられたっていう感じですかね。あと過去にやった耐水ペーパーで磨いてウレタンクリアで保護するっていうやり方、あっちの方がまあ断然綺麗っていうのはもう間違いないですけど、クリアを拭くっていうハードルの高さっていうのもあるから、そこはまあ人それぞれ何かを妥協しないといけない部分も出てくると思うし、金額で言うとこれはもう数百円けど、まあウレタンクリアはクリア買うだけで数千円するので、あとまあね、このスポンジタイプね、水で濡らしてこう磨くだけなんだけども、やっぱりねちょっと硬いので、これガラスにはいいんだけど、やっぱねこう曲がってる部分とかはどうしてもねやりにくいので、その辺全体的に踏まえてどうするのかっていうのを考えていただけたらいいのかなと思います。はい、とりあえず今回はこんな感じで動画の方以上になります。この動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週。